今年取れたお米だ。たくさんあるだろう。こっちの3票はゴンゾおじさんに借りたお金の代わりに返す分、こっちの2票がうちで食べる分。だから今日はお米のおかゆだぞ。いいだろう。さ、早くおいで。母さん、さあご飯にしようか。はい。あ、すまないね太郎。母さんさえ病気にならなければみんなと遊んでいられるのに。いいんだよ。それよりお米のおかゆおいしいよ。たくさん食べて早く元気になってね。さあ、クロもたくさん食べろよ。ランダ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 ラン。タロ、コロ、おはよう。おはよう、花ちゃん。うわー、今日はおかゆ？いいわね、コロ。あのね、今年は米がたくさん取れたから、ゴンゾおじさんにも少し返せるんだ。そしたらまたお金借りて、母さんに薬を買ってあげられる。タロ、そんなに高い薬なんか飲まなくても、私は大丈夫。ダメだよ。お医者さんがその薬を飲めば病気は良くなるって言ってんだから。あれ、タロもコロもお粥を食べないの？え、あ、うん。俺、芋の方が好きなんだ。タロもコロも優しいのね。ありがとう、太郎、コロ。太郎。あ、ゴンゾおじさん、おはようございます。おや、おかゆかい。金も返せないのに贅沢なことだな。今、借りたお金の代わりに米を持っていこうと思ってたところなんです。何、米を？あ、それならそれで早うせんかい。さあさあ、それ、出かけるぞ。太郎、残りの米俵も荷車に積んだ積んだ。え、ゴンゾおじさん、こっちの2票はうちの分です。母さんに食べてもらって。何を言ってるんだ。この米全部でも、今まで貸した金の半分にもならんわい。ちょ、おっしゃ、積むの手伝い。邪魔だ、この。コロ、大丈夫？こりゃ、さっと。よし、さあ、こっちも積んでと。よいしょっと。ねえ、ゴンゾおじさん。なんじゃい？このお米は借りたお金の代わりだから仕方がないけど、でもどうしても母さんに薬を飲ませてあげたいんです。だから薬を買うお金を、また貸してください。ダメ。そんな、このお米はね、太郎が一生懸命働いて作ったお米よ。それをみんな持っていくんだから、太郎にお金を貸してあげて。いやだね。金を貸すのは今まで貸した分を全部返してもらってからのことだ。そんな、ひどい。ひどいのはどっちだ。金はわしの命よりも大事なもんだ。それを返しもしないで勝手なことを抜かすな。むかか。さあ太郎、車を引くんだ。では行くぞ。よいしょと。それ。太郎かわいそう。あんなに働いているのに。そんなにしょげるなよ。お米もお金もないけど、また働けばいいよ。そうだ、今度は麦を作ろう。そうすれば母さんの薬代ができるぞ。
ん大丈夫ですか。あ、さ、お水を飲んで。 ありがとう。お腹が空いてるんでしょ。お芋しかないけど、さ、これ食べてください。ありがとう。でもこのお芋さんはお前さんたちの。いいんですよ、俺たちこんなに元気だから。あんあん。そうかい。じゃあいただくよ。あー、うまい。優しい心はうまいの。え、いやいやいや、なんでもない。うまかった。助かったよ。よかったね、元気が出て。ありがとう。何かお礼をしたいけど。いいんですよ、そんな。それよりよかったらうちに来てください。お米のお粥もあるんです。あれ食べればもっと元気が出ますよ。いやいや、その気持ちだけで十分じゃ。お粥さんはお母さんに食べさせておあげ。え、どうしてそんなこと知ってんの。いやいや、それは、あ、そうじゃ、お礼にこの下駄をあげよう。あ、いいんです、お礼なんか。それに、その下駄、俺には大きすぎますよ。まあまあまあ、いいからいいから。あのな、この下駄を履いて転ぶとな、金が出るんじゃ。お金が。そうじゃ、そのお金でお母さんの薬を買ってあげるといい。だがな、転ぶたびに背がちょっと低くなる。いいか、このことはよく覚えておくのじゃ。太郎、コロ、ありがとう。うまい芋じゃった。コロ、コンコロリン、コバン、チンチロリン、コロン、コンコロリン、コバン、チンチロリン。あ、消えていった。おいコロ、あのおじいさん、俺たちのこと知ってたね。うん。それにしても、この下駄の話、本当かな。うん。嘘よ、そんな。下駄を履いて転んだら、お金が出てくるなんて。嘘か本当か、やってみるよ。もしお金が出てきたら、母さんの薬が買えるんだ。やめておくれ。太郎が小さくなって買った薬なんか、私は飲めないよ。でも俺、どうしても母さんに元気になってもらいたいんだ。だから。やめて、太郎。太郎、やめなさい。あ、の薬が買えるぞ。さ、ゴンゾおじさんにお金を返して薬を買ってくるよ。そうだ、この下駄はどっかに捨ててしまう。じゃないとまた転びたくなるかもしれないからね。じゃ行ってくるよ。本当にこの下駄を履いて転ぶと金が出るのか。だけど転ぶたびに背が低くなるんだ。だからこの下駄は捨てちゃうんだ。え、捨てる。そんな、な、な、太郎、貸した金の代わりにその下駄をわしにくれんか。な、な、いいだろう。そりゃそれでもいいけど、でも。そうかい、そうかい。じゃこれで貸した金は全部返してもらったことにしてやる。はい、ありがとう。はい、さようなら。さようなら。言ってしまった。欲のないやつだ。だから貧乏するんじゃ。わしは今から大金持ち。さて、転んで転んで転びまくってやるぞ。そりゃ。転ん、コンコロリン、コバン、
チンチロリンコロンコンコロリンコバンチンチロリン。それ。うわ、カニじゃ、カニじゃ。それ。カニじゃ、カニじゃ。おりゃ、前のより大きくなっているぞ。しめしめ。それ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 。おりゃ、こりゃどうしたんじゃ。こんなにちんちくりは嫌だよ。母さん、早く！ああ、かわいい花。外はやっぱり気持ちがいいね。おばさん、元気になってよかったね。これもみんな太郎が買ってくれた薬のおかげだよ。ありがとう、太郎。さあ、今日から麦の種まきだよ。頑張るぞ。あん。ねえ太郎、ゴンゾーおじさんはあれからどうしたの？この頃やってこないわね。え？そういえば、あ、もしかしたら、俺ちょっと見てくる。助けてくれ、元に戻してくれよ。はあ、やっぱりおじさん欲を出して転びすぎたんだよ。これじゃ虫みたいだ。おい太郎、わしゃ虫は嫌じゃ。もう金はいらん、元の体に戻してくれ。そんなこと言ったっておじさんは命よりお金の方が大切なんでしょ。助けてくれ。わしが悪かった。ほれ、この通り。うん、でもおいらどうしていいかわからないよ。あん、あん。わかった、わかった。わしの体が元に戻ったら、わしも畑で一生懸命働くよ。欲張りはやめる。もう金などいらぬ。どうかどうか元に戻してくれ。虫は嫌じゃ。あん、あん。さあ、たくさん種をまいて。そう、たくさんたくさん麦を育てましょう。さあ、頑張るぞ。いやあ、みんな、やっとるな。あら、おじさん、その格好は？なにね、わしも今日から働くぞ。それ、種まき、種まき。